チェンソーマンオープニングテーマキックバック歌ってみた。いいなと思ったらチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。ホッピーで埋め尽くしてレッスンティス待っていこうぜ。いつか見た地獄のいいところ愛をばらまいて I love you けなセクレ全部奪って笑ってくれマイハニー。努力未来ビューティフルさ努力未来ビューティフルさ努力未来ビューティフルさなんか忘れちゃってんだ。